神長王国は髪が長い人しか住むことができない。今日はそんな王国を目指す髪長い二人がいたのであった。ああ、今日も私の髪は綺麗。こんなにも長いなんてまるで童話に出てくるお姫様のようだね。今日は髪長王国を目指すために冒険に出かけに来た。さあ、髪長王国を探しに行くわ。よいしょ、よいしょ。あら、なんて綺麗な人。私と同じ髪型の。綺麗な人？それは私のことですか？誰？あなたも髪の毛を伸ばしてるのね。うん。私と一緒ね。私も見て。あなたどう見ても男の子だわ。そう見える？うん。実はそうなの。昨日まではね。はい、今回ですね、皆さん。はい。なんとですね、チロピの髪伸ばしました。はい。なので、髪が長い人だけが住める髪長王国を今日は目指したいと思います。はい。よし。いや、引きずりながら髪歩くの大変だね。うん、うん、長いね。私たちの大切なお宝よ、これは。わかった？うん。髪の毛はお宝なんだから、絶対に短くしてはならない。そうだよ、絶対に短くしないで。よし、髪長王国を目指しましょう。はい。よし。あ、言い忘れたけど、私は髪型でこんなこともできるのよ。何？これはヘアベルトコンヘア。うん、わかりにくいな。まあ、ベルトコンベアなんだよね、これ実は。すごい直角だ。私もできるわよ。何？あなたもできるの？はっ、はあ、これはケルトコンベア。何それ。行きましょうよね。何それ、滑ったな。滑ったね、今ね。歩き方でもセクシーだね、これ。見て、髪の毛がほら、なびいてんのよ、ほら。ほんとだ。ちょ、あなたどこのシャンプー使ってんの？ドラッグストアのシャンプーを使っているわ。あ、ドラッグストアなんだ。うん。私は馬から取れる油よ、馬油。なるほど。あんまよく分かってないみたいな反応やめてもらっていい？理解してないよね。待って、気をつけなさい。何かいるわ。あいつは今日そのずっと喋り方なの。そうだ、私女だからね。あいつはあれだよ、ピノ。毛を刈るゾンビ、ハゲゾンビよ。ハゲゾンビ。絶対にハゲゾンビだけには近づいちゃダメよ。ハサミを持ってるで有名なのよ。ほら、自分が毛がないから髪の毛が長い人を襲ってくるの。本当だ、ハゲてるわ。絶対に近づいてダメよ。行きましょう。行きましょう。近づいてきてるわ。気をつけなさい。近づいてきてるわ。気をつけるのよ。キョロキョロしてんじゃねえよ。ああ、思わず叩いてしまった。叩きやるしかないわ。やりなさい。ああ、やめて。やめて、やめて。さあ、やるのよ。やめなさい。やめなさい。やめなさい。こら。キャン、逃げろ！あなた、髪の毛が短くなってるわ。今の戦闘で私の髪の毛が消えちゃったわ。私と同じぐらいあったのに。嘘でしょ？見て、私の髪の毛が。リアルだよ。なんだよ、リアルだよ。泣かないで、シロコ、泣かないで。きっとまた生える。生えるかしら。うん、でも髪長王国にはピノ、髪が短いやつは入れないのよ。そうなの？そうよ、だからこの髪の毛は一生大事にしなきゃいけない。もう私は切られてはいけないわ。よし、なんとか。なんだあれは。なんだこれは。なぜ私たちの邪魔をする。これは髪を切り道よ。ここは髪を切り道なの？そうだ。これに当たっちゃうと髪の毛が切れるって噂だから、あの刃物に気をつけて行きましょう。シロコ見て、大きなお城が見えるわ。あれが髪長王国よ。ねえ、なんて大きさかひら。あそこに行けば絶対育毛剤があるはず。私の髪の毛はそこで復活する。行きましょう。行きましょう。髪の毛は絶対に刺繍しながら行くのよ。あ、その前にピノコよ。はい。ちょっとさっきのはね、ハゲゾンビが襲ってくるかもしれないから、ここはちょっとね、ハゲゾンビ対策しとこう。オッケー。聞いたことあるのよ、私。髪の毛で剣が作れるって噂をね。髪の毛で剣が作れる？うん、まずは作業台を作るわ。ヒロコも物知りだね。そうよ、棒を作るわ。この棒を使って一番下に棒を置いて、その上にこの切れた髪の毛を置くの。あ、できたわ。え？見てて。これがヘアーソードよ。怖いよこれ。それでゾンビを投げ払うのよ。それ私の髪の毛あげる。いいの？あげる、あげる。
ヘアソードお互い一個ずつ持っておきましょう。はい、もしハゲゾンビが現れたらそれで戦いましょう。これがヒロ君の髪の毛か。そうよ。では行きましょう。はい、よし、もう二度と髪の毛は抜かせねえから行くわよ。あ、短くなった。あ、ヒロ君大丈夫か。また抜けたわ。これ当たったら抜けるから気をつけて。もっとすごい剣が作れそうだ。あっ、チロコ大量の髪の毛、私の髪の毛もうなくなるわよ。これ気をつけて。やばいわ、これ以上当たると本当にやばいかもしれない。チロコの髪の毛散在してる。うわー、おお、気をつけなさい。そこよし、行くわ。あなたうまいわね。わ、気をつけなさい。まだピノは美髪だ。ダメよ、これやめなさい。大丈夫か。あ、まだ長さはあるわ。よかった、まだあるわ。あなた大丈夫かしら。あなたうまいわね。セーフ、切れてしまいなさい。あなたの髪型なんて39個も髪の毛取ったからね。どうやってんのこれ。剛毛なんだね。剛毛なんだよね。うんうん、うん、まあ他の人とは生え方が違うから。行くわよ。行くわよ。さあ、王国が見えてきたわ。もう多分何もないと思うけどね。あとはこの階段を登るだけ。あんた、ちょ、先行ってみなさい。何？見えないの？ハサミだ！これどうしましょう？これは髪の毛を切る髪バサミよ。髪バサミ？この歯が閉じてる間に行ってしまうと髪の毛を切られてしまうの。うおー、ダンダダン。しかもね、聞いたことあるの。ダンダダン。これに切られたら、うん、ものすごく短くなるって聞いたことある。これ避けていっちゃダメなのかな。ダメよ。それでは髪の毛王国にたどり着けない。行きわよ。行きわよ。タイミングを見計らうの見てなさい。あーっ！ショートになったわ。わ、いつも通りじゃねえかそれ。いやいや、落としすぎたよ。あなたも気をつけなさい。タイミングよく行くのよ。行くわ。行け。よし、行くべよ。今、オッケー。大丈夫？来れるかしら。気をつけなさい。あなた、あなた髪の毛まだ無事ね。ああ、あなたなんでそんな髪の毛ピンピンしてるの。もうちょっとだけ切られちゃった。やばいわ。てかもうこれだともうオカマみたいになってるわ。ちょっとみなさん分けてよそれ。普通のチロルさんだよこれ。ねえ、帽子なしのチロルさんだよ。普通のチロルになったよこれ。うわー、髪の毛なくなっちゃうこれ。あなた綺麗な髪いいわねこれ。いいでしょ。少し欲しいわ本当に。まあ行くか。もう着くよ。でもこの坂を登ればもう髪の毛王国。あら、チェストがあるわ。チェストあるわ。何かしら。これは育毛剤よ。ヘアートニック。ヘアートニック、これは育毛剤よピノ。おお、もしかして生える。使うわよ。うん、生えるかしら。はぁ、お願い生えてくれ。なんかすごい効果が。あーすごい。なんて最初に戻ったわ。なんて促進力。髪の毛が喜んでるわ。よかったわねチロコちゃん。いや、これでなんとかですね髪の毛王国に入れてもらえそうでよかったよね、ピノさん。うん、いや、あ、間違えた。行くわよピノさん。行きましょうチロコさん。自分の髪の毛踏んでこけないようにしてくださいね。そんなことはゲーム上ありえませんわ。なんだその回避は。なんかいる。ああ、バリカンゾンビだ。バリカン。やつはハサミゾンビと違って髪の毛を一瞬で持っていくっていう噂だ。え、来てるよ。気をつけて。チロコさん、私たちにはこれがありますわ。剣ですね。落ちていきましょう。まあよかったね、いなくなったから。うん、行こう行こう。じゃあ急いで行きましょう。さあ急いで行きましょう。気をつけてくださいね。はい、やみます。お願いします。こんなやろ。大丈夫、やばい、逃げろ。大丈夫やピノさん。あれゾンビが、え髪の毛が落ちる。ちょ、待って、やりましたわハゲ。いやもうカービィみたいになってるから。カービィ、自分の顔見てみなよあんた。つるんぱげ。後ろに見て、髪の毛落ちてんの。あー、私の髪の毛。お前まさかあのハゲゾンビの一族か。違いますわ。痛い痛い痛い、死ぬ死ぬ死ぬ。死ぬから。皆さん、髪の毛王国をやめよう。皆さん、お寺に修行に行こう。嫌だよ。お坊さんとして僕これだけギルだったらいけると思うよ。
行ってくるね。あ、気をつけて、ハゲゾンビいるから。あ、私切る髪ないんです。あ、そっかそっか、切る髪ないと攻撃してこないのか。うん、そっかそっか、そうだね。なんか切ないな。さよなら。ごめん、なんかまあピノさん大丈夫、私の旅はここで終了です。いや、まあまだ大丈夫よ。髪の峡谷行ったら育毛剤あるかもしれないから、そうでしょ。諦めないで行こう。すごいよ、後ろ見たらこれ誰みたいな。後ろから見たらこれ誰ですかって話なんだけど、まあ行こうか。はい、ということで、ツルツルピノも可愛いなと思った方はチャンネル登録、高評価お願いします。お願いします。何その声。私女なので。育毛剤を探しなさい、あなたは。オッケー、歯の気をつけてね、歯の。おハーゲとピノかけるな。ごめんごめん、この気づくかね。何これ、これは落ちたらこれ髪の毛一瞬でなくなるぞ。よし、試しにやめて、落としてみるか。やめてください。あなたは失うものがないからって調子乗んないでね。よし、行くね。あなた命があるから、先行くね。ふっ、 OK。 はい、なでもね、髪の毛のために絶対失敗するわけにいかない。うっ、危ない、バカ野郎。あ、危ないよ。あ、もう見えてきたよ、髪の峡谷。おお、真下まで来たよ、もう。よかったよかった、もう本当に。さあ、もう見えてきたよ。おお、すごい立派なお城。うわ、巨大なお城。すごくないこれ。すごい大きいよ。あここ私がやるわ。ドリガン、あなた引っ込んできなさい。あなた今度皮膚ごと取られるわよ。えぇ、ー、大丈夫、チルコさん。大丈夫よ、チルコさん。やばい、髪の毛か。まだいる、まだこっちにいる。大丈夫、俺がやるから。髪の毛が、あー、やばい、痛い。チルコさん、髪の毛が。あ、大丈夫。チルコさん、誰だよ、このおっさん。え、あれ、え、え、誰だよ、このおっさん。いや、全然、俺、見て、俺後ろから見て。え、何、どうなってんの、これ、俺。え、誰だよ、このおっさん。おお、すごい駆られ方したな。いや、今行く、バリカングイって言ったよな、あいつのバリカンがね。わ、俺ハゲゾンビと一緒の髪型されてんじゃん、これ今思ったけど。見て、貴様は敵の仲間か。あ、はっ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 、わしがやったぞ、わしが。おじいちゃんだよ、それも。うわぁ、ここか。おい、髪の峡谷入れないね。入れないね。やっぱり髪の毛がないと入れないのかな。髪の毛ならあります。俺たちが落とした髪の毛ならあります。入れてください、入れてください。誰かいませんか、誰かいますか。いません、誰もいないみたいだ。あ、いる。あ、あ、あ、髪長い、髪、これがカミナーガ王国。あー、ちなにもすいません、入れてくれませんか。これ髪の毛長いとしかやっぱ入れないんだ、ハゲは無理なんだ。ゾンビも入れてなかったからね。そういうことか。あ、チェストある。あ、育毛剤が1個入ってる。やった。いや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 、ジョさん1回使ったよね。いや、俺の子見てみろ、これ、これで生きていけっていうの、人生。いや、ピノのこれ見てみろ。でも何もなくてすがすがしいけどね。うん、逆にもういいと思う。いや、いいよピノさん、使っていいよピノさん。いいの、もういいよ、俺一回使ったから。使うね、使いなさい。なんだ、すごいモヤモヤしてるな、これ。ああ、ああ、髪の毛返ってきた。うわ、すごい伸びてる。やったー、あんなハゲが一瞬で入れるの、もしかして。あー、入れた。え、皆さん入りました、あの人だけ。俺も入る。あーっと、あーっと、すいません、髪あります、後ろに。髪生やしてきていただいてもよろしいでしょうか。お前、こっち側の人間だったろ。それでは失礼。そんなあピノは無事神の長い一族として一生を過ごすのであった。よろしくね。チロルは神長王国にやってくる髪がふさふさな人から髪を奪うのであった。